長きにわたる戦いの末、蛇竜の封印に成功しました。しかし時が経つにつれ封印の力は弱まり、ついに蛇竜復活の兆しが見え始めたのです。もしも本当に復活してしまったのなら、私たちはもう一度戦わなくてはなりません。